ちは。今回はですね、過去最大規模の案件動画でございます。よいしょ。でかい、重い、パソコンが届きました。やったー、来ましたレイトレック。はい、こちらですね、ドスパラで売っているゲーミング PC といえば、ガレリアっていうのが有名ですけども、それ、ゲーミング PC ではなく、これはですね、クリエイター PC というジャンルのパソコンでしてね、そいつを今回送っていただきました。裏こんな感じ。いや、ちょっととりあえず動くところまでセットアップしていこうと思います。はい、映ってますかね。はい、じゃあ早速なんですが、開けていきます。おしゃれだ。おお、すげえ。ここにね、ハードディスクをね、増設したいんですよね。前面にいる感じ、あ、これ逆か。もしかして。逆かもな。閉めます。おお、これだわ。こうして、この辺に入れて、で、戻す感じだよね。増やそうと思えばめっちゃ入る。よいしょ。できたできた。こんな感じではめ込んで、そしてここに、おお、いいですね。なるほど。あ、入った入った。あ、最高です。あー、やったー。これで、ここら辺のケーブルをここに挿すわけだな。いいね、このネジ止め必要なしで拡張できるのがものすごくいい。ネジで止めようと思えば止められるんだろうけど、これはいいや。はい、もろもろつなぎました。ちょっと1本ケーブル足んなかったんで、後で買い足すんですけど、これはいいですね。メンテがしやすい。あの、中身のレイアウトというか、すごいスッキリしてて、というのも前使ってたらマジでごちゃごちゃしてたから。おっ、よし、閉じた。よし、ではまた起動画面でお会いしましょう。はい、無事に起動いたしました。増設したドライブも問題なく動いております。はい、でね、スペックの紹介とかなんかやろうと思ったんですけど、まあそういうのは省きまして、まずはとりあえずこちらをご覧ください。どうぞ。ですか、いい感じでしょこれ。はい、こちらの動画全部このレイトレックで作っております。そう、このパソコンのスペックを余すことなく使って3D とかでゴリゴリに宣伝動画を作ろうという企画案件だったわけですね。はい、この動画自体は本編はレイトレックさんの公式チャンネルかなで公開されてるはずです。
まあ短い動画ではあるんですが、でそのメイキング映像を今後ろで流していまして、で、この使った感想なんかも喋りつつっていう感じですね。はい、まずはもうなんといっても処理が早いし軽いんですよね。以前使ってたパソコンだったりとか、今サブで使ってるパソコンが実は全部メモリが8ギガなんですよね結構無茶していたんですけども、今回32ギガを積んでいただいたことによりまあ快適なんですよ。今後ろで流しているのはクリップスタジオペイントで 2D のイラストを描いているところですね。はい、ちなみにこのキャラクターたちは、今回のこの宣伝動画のために新しくキャラデザーした2人ですね。レイトレックにちなんでレイちゃんとレックくんみたいな名前のキャラのつもりで作っておりまして、で左がノートパソコンのレイトレックのモデルをモチーフに描いておりまして、で右の男の子が、デスクトップ型のレイトレックをモチーフにしております。右はなんかこうデスクトップっぽい重厚感もありつつ、あの動きやすい快適さというかそんな感じのをイメージしております。で左はまあきらびやかでいつつ動きやすくといった感じですね。で腰に巻いてるのは両方 SATA ケーブルのデータのやつと電源のやつはいです。まあ 2D でイラスト描いてる分にはそこまでスペックの差は出ないかななんて感じではあるんですが、まあ強いて言うならこの動画をキャプチャしながら描いてるんですよねこれね。でこれがね、以前のパソコンだと実はずっとこう動画回しながら描いてるともう1時間とか超えてくると動作が不安定になってきてファイルが壊れちゃったりして、なのでこまめに録画開始と停止を繰り返し押している感じだったんですね。それが今回もうずっと撮りっぱなしでも快適に描けました。んーで、でですよ皆さん、本題はこれです。 3DCG です。今これ後ろに映ってるのがブレンダーというソフトなんですが、これもまたとても快適に動いております。前回使ってたパソコンがグラフィックボードがちょっと古くてですね、レンダリングにものすごい時間がかかりまして、1フレーム書き出すのに20分とかかかってたんですね なので15秒ぐらいの動画をレンダリングするとなると1週間かかるんですよ1週間パソコンつけっぱなしのそのレンダリングしっぱなしにしながら、こう他の作業を進めながら、こうちゃんとパソコン動いてるかなって確認するみたいなことをしてたんですよね。それが今回このパソコンでレンダリングしたらなんと1フレーム10秒から20秒です。すごくないですか。20秒20分が20秒になっちゃったんですよ。あまりに早すぎてちょっと待ち時間に他の作業をするっていう工程がなくなっちゃったんですよね。すごいなんか嬉しい悲鳴なんですけど、なんか他のこと進めらんなくなりました。まあもちろんね、ブレンダーのバージョンが違って、そのレンダリングのシステム自体がちょっと進化してるっていうのもあるかもしれないんですけど、それにしても早いと。んでここからはスペックとか関係なく、ただただ個人的に嬉しかったという話なんですが、このレイトレックですね、クリエイター PC だからというとこなんでしょうか、ゲーミング PC と違って本体が光らないんですよねよく虹色に光るじゃないですか、ピカピカ。あれがないっていうのがね、うちの環境だととても大事で、あんまりピカピカ光られると多分ね、息子が喜んじゃっていたずらしてぶっ壊すんですよなのでパソコン本体に関してはもうほんとこう地味であるほど嬉しいですよねひっそりと佇んでいてほしいのでありがたいですね。はい、そんな感じでこのパソコンレイトレックなんですが、この動画を作って終わりっていうわけじゃなく、今後も動画作成だったりとかライブ配信だったりとかにも
使っていく所存でございます。グラボもいいもん積んでもらってんので、ゲーム配信なんかも今後やっていけたらなぁなんて考えております。といったところで今回の動画は以上となります。その他細かい情報だったりとか概要欄に載せときますんで、気になった方はそちらもぜひご覧ください。ではでは、今後のこのレイトレックで作られる作品をお楽しみに。バイバーイ。